こんばんは。ゆみりんが15分お知らせします。なんか白飛びするな、黒いから。こうか。こうか。チーズチーズ。あ、頑張ります。見てくださったのありがとうございます。そんなわざわざツイートリツイートしてくださって、いいねしてくださって、返信までありがとう。夜も終わったら見ますね。ありがとう、ありがとう。あ、暖房はつけないですよ。そんなつけないですよ。ローソンで何買ったの？あのね、なんかハニーなんちゃらみたいな、私がこの前のメールで送ってたあれあれ飲んだ。なんか今年の冬はあれを、あれかも、あれ流行る、あれ流行るかも私の中で、うん。あ、寒いんじゃなくて、ちなみにめっちゃ最初から来てない人に言うと、あの白飛びするから巻いてます。タワーが、ゴビさん、ゴビさん、タワーありがとうございます。わっしょいわっしょい、おじぎ。タワーかまさハムニだー、かまさハムニだ。メール取ってます、毎日楽しみね。今日さ、かわいのね、メールさ2通来なかった。私2通来たんだけど。2通来たね、ねって来た、みんな。あれいつだった、あれ来た、私いつ来たよね。会のメールいつだって、あ、じゃあ2通だった人と1通だった人がいるのかな。へえ、来てないって来た、2通来た。うんうん、ね、エラーかなってね。そっか、1通だった人と2通だった人がいるんだね。うん、まあどっちにしろ今日は7通以上送りました。もうなんか途中でわけわかんなくなっちゃって今日奈々ちゃん似合ってきたんだけど、新しい髪色似合ってた。え、あれだよね、髪色さ、なんかさ、染めた色と全然違う色になってて可愛いよね。なんちゃらカラー、なんちゃらシャンプーをしてるんだって。なんちゃらシャン、なんだろう、銀色シャンプーみたいなしてるんだって。可愛いよね、可愛いよね。ゆびりんはなんちゃらシャンプーはしない、私染めてないから。染めた色と全然違う色。まあメールを取ってるとね、この髪のね、毎日のね変化がねよくわかるよ。うん、なんか私ショートにしたみたい。違うよ、知ってるか。あ、今更ながらレコード大賞おめでとう、ありがとう。あ、リップね、今日はね、今日はっつうか毎回使ってるこれです、3色持ってるやつ。ゆみりんって赤チェックマフラー持ってる？持ってない。これピューちゃんとお揃いなんだ。ピューちゃんピンク、これの。手袋はね、持たない主義の人なんですよね、手袋は。使わない派の人です。よー。なんか、そう。あ、みーちゃん配信終わったのかな？ LINE の返信が来た。今日公園行った人いる？
あ、パステルカラー好き。私も大好き。そう、 iPhone でウキウキしてたみーちゃんってね、ウキウキしてたね。そう、みーちゃんがね、滝野に会いたいってね叫んでくれたんだって嬉しい。そう、みーちゃんからね LINE が来てるの。今日はこうやって叫んだよって。でね、なんかそう、前のふーちゃんがね、そう、前のふーちゃんがちょうちゃんに会いたいって言ったけど、どうしようかなって。だって鼻がテカってるって言われたんだもん。そんなレディに鼻がテカってるなんて言うもんじゃないよね。そう、明日はみちがオールナイトニッポンに出るね。楽しみ。あ、そんなことないよ。それ、そうでもない。レディーってそこに笑わないでくださいよ。あ、唇はテカっていいんですよ。あ、別にテカっていいじゃん。ねえ、人生テカりましょうよ。テカテカ、テカテカ。そう。今日のラインライブはアパルトのデコがテカってた。言うもんじゃないですよ、そんなもの。はい。テカっても可愛いってありがとうございます。うん、あ、オーラでキラキラしてるぜってありがとうございます。ユミリ一番可愛いよってありがとうございます。そんな世界で一番可愛いなんて。みちがなあちゃんと一緒で羨ましくない。羨ましい。じゃあ読まなくていいの。じゃあコメントしなかったらいいのに。あ、そう、船がね、楽しみですよね。Seeing your smile。なになに？ Face made me happy。 イエーイ、ハッピー。ハッピーハッピーハッピー。うん、お船ね、アイス買ってないんです結局。いや、アイス買いたかったけどさ、ショールームただでさえさ家帰るの間に合わないのにさ。そう、だから寄り道して帰らなかったです。だってただでさえね、皆さん待たしてるのにと思って、うんうん、とアイス買わなかった。明日買おうっとねー、冬のアイスいい。冬のアイスいいですよ、そんなもう最高あ、皆さん、私ね今日ね50分までなの。7分まあ25分か。そう、今日中にねちょっとね、そう、今日中にちょっとちゃちゃちゃってしないといけないことがあって、そう、そうなの。そう、マネージャーさんにちょっとね送らないといけないの。炊き合っちゃえば、そう、だからね配信する
だからそれしたらだから余計もう配信時間がなくなっちゃうんだって。そう、お仕事関係です。そうだから皆さん45分になったら言ってください。10分で、うん、じゃあちょっと1分ぐらい内容考えとくんで、ちょっと皆さんコメントでわちゃわちゃしててください。せーの、皆さん好きな曲は何？STU でじゃなくて AKB でじゃなくて全ての曲、超全ての曲。まあそうだよね。決めた。あ、もう決めた。はい、これは5分でもう考えたから、もう打つだけ。あとははい、もう大丈夫。もう、あ、夢破れていいよね、いいよね、いいよね、レミゼいいよね。それな、決めた決めた。もう安定安全にしよう。普通に行こう。あ、ちなみに皆さんのやつは別に参考にはしてない。コメント見ながら考えたけど、別に、はい、参考にはしてないけど、あの皆さんの好きな曲を聞いてた。そう、まあ、参考にして、でもなんか 100% 参考にしてないんじゃなくって、 5% ぐらい参考にしたかも。 5% 参考にしました。ありがとうございます。本当になんか玉ねぎのあの薄い皮ぐらい参考にしました。あとの身の部分はちゃんと自分で考えました。そう、でもこういうのはちゃんと自分で考えないといけないんだよって、じゃあなんで聞いたんだよって話なんですけどね。はい、前の消費税クラス、いいですね、いいですね、いいですね。
5% は大切ね。 5% がないと 100% はないですからね。 5% がないと 100% になりませんよ。うーん、ゆみに AKB 以外の曲だと何が好き？でもやっぱり最近よく聞くのは吹奏楽系の曲かな。あとはオーケストラとか、なんかこう挿入歌とかかな。私オペラ座の怪人好きなんですけど、オペラ座の怪人の曲とか、まあレミゼラブルとかねの曲とか好きです。ジャズはね、まあそこまでは聞かないかな。まあでもクラシックも、なんかクラシック、そんなにめっちゃ聞くってわけでもないかも。自分の好きなクラシック聞くって感じ。サイトロープ知ってますかって、タララタタタラタラタタタのやつ、タララタタタラタラタタタ、あれサイタラ節か、サイタラ節か。あれはダイクはね歌えますよ、言語で。ローマの松いいですよね。タラータラータラララララタラララララララはローマの松いいか。へえ。スーダラ節、サイタラ節。大工はね一回ね、合唱したことがあります。みんなで合唱した大工。あの広島のさ大工があるの知ってます？広島の人あれに出たことがある。そうそう、広島の、歌で出たよ。そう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 、冬にやっ、そう年末のやつ、そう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 。あれはね誰でも参加できると思うよ。よかったら広島の方、多分今年もあると思うから、そうそう、ぜひぜひね。サックスはね、まあちょっと話すと長くなるんですけど、まあ正式に言うとオーケストラにサックスはいないんですよ。実はオーケストラができた時にサックスっていう楽器はまだなかったんですよね。サックスはそれぐらい歴史が浅い楽器なんです。まあでもオーケストラの曲にもだからサックスが入ってる曲もあるけど、それはなんだろう、最近の曲、最近の曲だと入ってる。あるの女とかね、そうそう、そんな感じ。そうなんですよ、アドルフ・サックスさんが作りました。だからサックスって言います。ユミコファイティングです。 Thank you, thank you。あ、シングシングシングいいですね。ゾウさんは聞くっていうより歌うかな。自分でカラオケで歌います。そう、サックスさんが作ったの。
通知来なかった。それは失敬。レミゼとかね、レミゼいいですよね、すごい好き。アルフレッド・リードはね、あれだね、あーなんかど忘れしたな、あれマーチのやつ、2番まであって私2番しか吹いたことがないやつ。サックスさんはもうね200年前とか300年前の方ですよ。ローマの祭り好きです。ローマの松も好きです。いいですよね。ローマの噴水もあってローマ三大曲ですよね。あ、そう、アルメニアンダンス、そう、あなた正解。私が悩んでたのそれ。アルメニアンダンスっていう曲があるんですけど、有名なのはパート2の方なんです。実は吹奏楽でよく聞かれるのは2の方なんですよね。サックスのソロがすごい魅力的なやつなんですけど、そう、なんかね1はね聞いたことあるけど吹いたことない。ためになるな。まあいつか吹奏楽やってる友達にいたら聞いてください。アメリカンシンフォニーいいですね。運動会の定番って感じ。いいですね。そうですね。あ、宝島今練習してるって。ダラッダラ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 。サックスのソロかっこいいですよね。あとは金管のソロもかっこいい。エンダのリクエストはまだ見てないんですよ。いや、窓開けてます。そう。そうそう、一口行きたいって来てください、ぜひ。はじめましてってありがとうございます。寒いけどさ、冬ってそんなもんじゃね？冬は寒いよ、そりゃ。そりゃそうだよ。あ、オケやってたけど、サックスの人楽譜の書き換え大変だ。そう、私もアルトなので、S 管なんで、インエスなんですよ。ね。今年の冬は暖かいんだね。だって北海道もさ、あれでしょ、一番遅いんでしょ、観測史上初、初じゃないわ、一番遅いんでしょね、冬、雪が。雪やカンカン、あられやカンカン。あ、打楽器パートです、いいですね。私ずっと8ビートだと思って、自分8ビート刻めるって思ってたのが8ビートじゃなかった。普通に私足ドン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 かと思ってたの。ズンズンチャッチャッズンズンチャッチャッダンダンダンダッダッダンダね、ドッドッってやるんだね、あれ。そう、普通に私ズンズンチャッチャッズンズンチャッチャッズンズンチャッチャのやつ、そう、足が違った。
うんうん、難しい。セプテンバー吹いたことある。うん、セプテンバーはですね、好きです。ケニー G さんはもちろん存じております。サックスやってる人であんまり知らない人はいないよね。うんうん、ソアースの、ソアースインドファイヤー、アースインドアンドファイヤーさん、セプテンバー、いいですよね。私ね、あれが好きなの。ダララーン、ダララダダララーン、ダララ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 、ダララダララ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 。うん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 。アースインダーアンドファイヤーさん。そう、アフターザラブ、そう、イズゴーン、そう、そんな感じ、それ、そう、すごい切ない、そう、アフターザラブハズゴーン、あ、それ、それです、それです。うんうん、それが好き。名曲ですよね。いいですよね。それな、アラファルセットいいよね。あのね、あれね、私のね、吹奏楽だとね、トランペットがソロなんですよ。それがめっちゃ素敵、めっちゃ好きなんです。そこが失恋な、ね、すごい切ない曲なんですよ。すごく、すごく聴いてみてください。すっごい切ない曲なんです。胸がキュッてなる。うん、うーん、ミリは何の曲が得意な、うん、何の曲が得意なんだろうね。ただいま、ただいま、あと 20% だよ。ただいま、テキーラ、テキーラ、タラッタララッタッタ、タラッタララッタン、タラッタララッタ。アルパン三世のテーマはね、サックスのソロがあるんですよ。めっちゃかっこいい。うん、あと2分、ありがとうございます。ユミコ is so pretty, thank you。ユミテキーラ飲みます。私はテキーラはまだ飲んだことないですね。うんうん、まだないです。アメリカンシンフォニーいいですね。うーん、あ、ホルスト第一組、ホルストね、いいよね。一回吹いたことある。うーん、ウイスキーにしとき、私ウイスキーもまだ飲んだことないよ。うん、へえ。あ、45分になった。本当にありがとうございます。みんなが45分お知らせしてくれた、ありがとうございます。第13位、スランプカンさん、ゆみね、今週末会いに行くよ、お待ちしてます、ありがとうございます。第12位がウルフさん、ユミ神推し、ありがとうございます。カムハザーハニュ、カムサハムニダー、ありがとうございます。第11位トモキくんさん、ユミリン女神推し、ありがとうございます。第10位がおいでませ元気さん、ユミコお帰り、ただいま、 STU 福袋事前決済した楽しみ、おー、ありがとうございます、嬉しい。私福袋何にも当たんなかった、あれ抽選。はい、以上。第9位がハルミンさん、滝の美子、神推し、ありがとうございます。第8位がリリーズのリュウキさん、今年も残り少ないけど楽しんでね、ありがとうございます、楽しみます。第7位がアーリーさん、山口県在住、昨日対戦ときめきをありがった昨日、おお、ありがとうございます、いたしましょう。第6位が西宮のヨネさん、ありがとうございます。
第5位トリラーさん、ありがとうございます。第4位が熊根パパさん、今日はビンゴに見て寝ますね、楽しみ。おー、ありがとうございます。ちなみに私今広島にいるんですけど、広島はなんと1ヶ月遅れでございます。ありがとうございます。第3位が春さん、え、明日とひろに、あ、全然言えなかった。明日日本に行きます、ワクワク。おー、おいでませ日本、わじゅせよ、ありがとうございます。第2位の方はなんだろうな、なんだろうな、そう、でも私の地元山口ではなんと AK ビンゴは放送されておりません。イエーイ。そう、何さん、何さん、ゴムティーンさん、ゴム店員さん、ゴム店員さん、ゴム店員さん、いえ、秘宝、それな、ゴム店員さん、ゴム店員さん、ありがとうございます。ゴム店員さん、ありがとうございます。カムサハモニーだー、ありがとうございます。そして第1位がゴビさん、ありがとうございます。とはもありがとうございました。あ、韓国でクマをゴムって呼びます。じゃあクマさんだね、クマさん、ありがとうございます。へえ、そうなんだ、クマさん、へえ、1位ゴビさん、ありがとうございます。ゴミさん、カムサハモニだー、へー、すごいためになりますね。へー、すごい、ありがとうございます。クマ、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 ふー、それでは時のマネージャーさんに LINE を送ってきます。わーい、明日は配信できるかわかんないんですけど、できたらします。それでは最後までありがとうございました。1万人突破ありがとうございます。ありがとうございました。明日も頑張りゆめりん。じゃあおやすみなさい、バイバーイ、おやすみなさい、頑張りゆめりん、頑張りゆめりん。